れこれ言ったが、カクテル作りはお前が思うほど複雑じゃない。好きな材料を選んで全部ぶち込んで混ぜるだけだ。バーの中を見て回って好きな材料を持ってこい。決まったら俺に声をかけてくれ。へえ、早いじゃないか。どれどれ。面白いものを持ってきたな。さあ選んでくれ。それぞれの飲み物には独特のフレーバーがあって、普通はベースとなる材料から第一印象と後味の余韻を決めるんだ。どの材料をベースにしたい？これはあのハヌヌが愛してやまなかった飲み物だと言われてる。もちろんこれの元になった飲み物の話だ。こいつは酸っぱくて苦く、泡が喉で弾ける。錆びた鉄の鎖を飲み込むような感じがするから、監獄や牢屋を連想させるんだ。ベースを選んだら次は副材料だな。こいつはベースと不思議な化学反応を引き起こすんだ。主張しすぎるのはダメだが、忘れられない味覚体験をもたらすものである必要がある。どの材料を使いたい？美しい未来、この味は久しぶりだな。ずっと忘れられないことがある。ミハイルに連れられて無境の荒野を馬で疾走してた時、奥室の風の中にこの味が包まれていたんだ。あの時間は魂を揺さぶるようで、ありえないくらい美しかった。ミハイル？これでいいな。次は飾りを選んでくれ。どんなスタイルが好きだ？ここには何でもあるぞ。宇宙企業のお気に入りか。お前も野心があるな。よし、完成だ。この墓場への切符でお前に敬意を示そう、七死人。死んだ者とこれから死ぬ者に乾杯。やるじゃない、ギャラガー。腕はなまってないみたいだね。お前ら満足してもらえたか？この味、スラーダよりずっと複雑だね。豊かな味わいで何重にも広がっていく、まさに傑作ね。特に副材料の扱いが素晴らしいわ。何か特別な風味が感じられる。辛くて酸っぱいけどほんのり甘い。これが何を意味するのかはわからないけど、ギャラガーは自分のコンセプトを説明してくれるのかしら？残念だが、もし深い答えを期待してるならがっかりすることになるぞ。それの持つイメージはとてもシンプルだ。それは美しい夢の本当の味、それ以上のものはない。この本当の味って、そのミハイルって人と関係があるの？そうだ、どっかで聞いた名前だと思ったら、あんたがあの仮面の愚者の女の子に気絶させられた時、誰かがその名前をつぶやくのを聞いたんだよね。いろいろ知ってるみたいだな。やっぱり俺の目に狂いはなかったようだ。これで正直に話さない理由もなくなった。さあ事件について話そう。もちろんそのミハイルに関する話もついでにな。結論から言おう。ファミリーが持っている手がかりによれば、
そのホタルって女の子は地元の人間でも招待を受けてやってきた客でもない。つまり彼女は正真正銘の密航者だってことだ。俺も彼女に騙された。本当に年を取ったもんだな。だが宴の星では密航はそれほど珍しいことじゃないし、捜査も難しくはない。事件の後ハウンドたちはすぐに行動を起こし、無教と現実世界の両方から追跡を開始した。ところが結果は悪い知らせが一つ舞い込んできただけだった。しかもとんでもなく悩ましい知らせかな。その子は忽然と姿を消したんだ。夢の中には何の痕跡も残ってない。現実世界でも一向に体が見つからない。まるで最初からピノコニーに来ていなかったかのように。え、それってつまり。いや、それはありえない。問題は彼女が死んだことじゃなく、そもそも現れたことがないようになってるってことだ。はっきり言うが、彼女の状況はお前らは愚か、ハウンド家にとっても初めてのことなんだ。初めて？それはつまりピノコニーには確かに死が存在するってこと？見られた以上もう隠す必要もないな。町には華やかな一面もあれば、人には言えないような裏の面もあるってことだ。大人の世界のことは詳しく説明するまでもないだろう。この程度のことでファミリーに疑いをかけるのは単純すぎる。夢の中にも予期せぬ死はあるが、それがどうした。そんな極めて低い確率で起こる事件が影響するのはごく少数の人間に限られてる。本当にこの事件について詳しく調べたいなら、ファミリーの本当の困難を理解することだ。そこでさっきのミハイルの話につながるのね。鋭いな。請求列車もあのオルゴールを受け取ったんだろう。中にどんな秘密が隠されてるか知ってるか。夢の中で不可能を見届け、ピノコニーの父、時計屋の遺産を探し出し、生命体はなぜ眠るのかという問いにお答えくださいというメッセージがあったわ。一文字も間違ってないな。ちょっと何笑って、まさかあんたが書いたの？なかなか文才あるんだね。俺は事件を捜査してる保安官だぞ。知らないわけがないだろう。お前らだってこのメッセージがファミリーから出されたものじゃないことに、もっと言えば両者の関係がそれほど良好ではないことに気づいてるんじゃないか。まだ推測の域を出ないけど、正直ピノコニーの父が実質的な管理者とそこまで折り合いが悪いだなんて信じがたいもの。そうか、なら教えてやろう。その推測は正しい。ファミリーはずっと前から時計屋を敵視していたが、彼は神出鬼没でハウンドたちもなかなか捕まえられずにいたんだ。あの人はまるで自分が作り上げた商業神話の中にしか存在しない人物かのようだった。そこでさらに聞きたい。時計屋は外の世界にそういう冗談めいた情報を流してあんたらを招き、ここを混乱させている。なぜファミリーがそれを容認しているのか考えたことはあるか？あんたたちはこの機会を利用して時計屋の尻尾をつかもうとしてるの？今ならなぜ大奥家が七死人の調査の協力を依頼しておきながらあんたらにいろいろと隠し事をしていたのかもわかるだろう。それは時計屋は夢の地の伝説なんかじゃなく、ピノコニーの分家史上最大の汚点であり、全ての無教の異変の発端だからだ。まだわからないか？俺が言いたいのは、ミハエル、ファミリーの裏切り者、彼こそが有名な時計屋なんだ。
ほら、クラークフィルムランド。ピノコニーで一番人気の映画エンタメセンターだ。時計屋の話をするんじゃなかったの？資料室みたいなところにでも行くのかと思ったのに、なんでこんな場所に。町の文化ってのは歴史において最も信憑性のある注釈だ。お前からしたらここは遊び場かもしれないが、俺の目には監獄に見える。この星の過去を閉じ込めるためのな。ピノコニーが昔カンパニーの監獄制だったことは知ってるだろう。囚人たちはここに送られ、ガーデンオブリクレクションのために大ホールから漏れ出した奥室を回収していた。そして長期的に高濃度の奥室にさらされていた監獄では、ある特殊な現象が生じた。無数の個体の夢が交錯して、人々は夢の中で出会い、現実世界のような生活を送るようになったんだ。だが何事にも代償はある。美しい夢も例外じゃない。結局無境も人々の現実世界での苦しみを解消することができずに、一人の囚人の導きによって辺境の監獄はカンパニーの鎖を断ち切り、自由のために戦い始めたのさ。彼こそがブラザー・ハヌだ。無境の町の兄貴分、平和の立役者にして弱き者の永遠の仲間。歴史とは常に勝者によって書かれるものだが、芸術的な編纂を除けば、クロックボーイはピノコニーの歴史を背景として創作されたアニメだからな。これは紛れもない事実だ。このキャラクターたちはドリームタウンの中だけじゃなく、遥か遠い過去にも生きていた。それが分かれば俺たちがどうしてここに来たのかも分かるだろう。この辺りはハウンド家の人がたくさんいるんだね。封鎖命令が出たばかりだからな。あのサンデーが直々に下したらしいが、一体何をするつもりなのか。ほう、随分と大掛かりだな。容疑者を追う時でもここまで力を入れたことはないぞ。いや、中は人が多いから外で話した方がいい。さあ、静かな場所を探して話を続けよう。ここにするか。見晴らしが良くてちょうど彼の姿も見える。クロックボーイ。そのアニメキャラたちが現実世界にもいるのなら、あのクロックボーイに対応するのは間違いなく時計屋ね。彼はブラザーハヌの仲間で、ドリームタウンの初期メンバーの一人だった。つまり歴史上の時計屋自身もその戦争に加わり、しかもアスデナ側に立っていたことになるんじゃない？それは壮大な独立戦争だった。仮面の愚者、七死人、虚構歴史学者、弔い霊人、厄災前衛。ハヌノは多くの仲間と他の星から来た客の助けを借り、戦乱を平定した。当然その中には後の時計屋も含まれている。時計屋は何百年も生きてるってこと？わからない。俺がミハイルと知り合った時、彼はすでに時計屋だった。多分名前を引き継いだんだろうな。保安官さんって何歳なの？13歳。どう見ても無理があると思うけど。ハヌヌは辺境の監獄を解放したが、平和を見ることなく去ってしまった。
乏しい資源、虎視眈々と狙ってくる外敵、まとまりのない各監獄エリア、アステナの未来は依然として危ういものだった。だが歴史上の時計屋がその監獄を賑やかな宴の星に変えようとファミリーに協力を求め、ピノコニーはようやく今の名前を手に入れ、星々に向かい合うステージに立ったんだ。だから彼はピノコニーの父と呼ばれているのね。でもさっきの説明で時計屋はファミリーの裏切り者だって言ってたよね。しかもあんたは彼の仲間だったって。それってつまりあんたも。俺は彼の仲間じゃない、数多くいる彼の子供の一人だ。だが確かに俺も裏切り者ではあるな。裏切った相手はファミリーじゃなくミハイルだが。何をしたの？俺は何もしていない。それこそが最大の裏切りなんだ。かつての俺にはあんたらと同じように背中を預けられる仲間がいてな、一緒にピノコニーのために心血を注いでいたんだが、ウォーク家はそんな俺たちに不義を働いたんだ。ミハイルは年を取ってたから、もう自分の子供を守ることができなかった。そして俺たちはファミリーから離れ自分たちの道を模索したが、調和の裏切り者となってしまった。本当の裏切り者は他にいたにもかかわらずな。奴らは対外的には時計屋の名声を称え続けていたが、裏では密かに彼を誹謗中傷して辱めていた。それでも俺たちは彼の名誉を取り戻したいと願っていた。本物の裏切り者、全ての黒幕さえ見つけ出せばピノコニーの調和は正しい軌道に戻ると思っていたんだ。だが俺たちは負けた。長い時間が経ち、夢の地が受けた影響はあまりにも深刻で、終わりのない追撃の中で俺は諦めたのさ。まるで負け犬みたいにな。ファミリーは再び俺を受け入れ、保安官の仕事を与えてくれた。表向きは許されているが、実際のところこれは罰だ。それ以来俺は仲間、そして俺の過去と完全に決別した。そしてミハイルは、彼は誰にも気づかれない、誰にも見つからない場所で死んだらしい。それを聞いた瞬間、かつてのピノコニーは二度と戻らないんだと俺は理解したんだ。とても気の毒な話だと思うけど、ことはそれほど単純ではないんでしょ？どうやら時計屋の名を継ぎ、密かにファミリーへの反抗を続けてる奴がいるらしい。残念ながらこれだけの年月が経っても俺はまだそれが誰なのかつかめてない。それどころかそいつが果たして人間なのか、それともミハイルの幽霊が夢の中をさまよっているのかすらわからない。これでわかったか、なんで俺がここまでお前らに話したか。あの子の死はきっと時計屋の遺産に関係しているからだ。そして謎の霧に包まれた先、俺たちが探している答えはそこにある。それが本当にミハイルの幽霊の仕業なら、ちょっと会ってみたい気もするな。俺を見下す奴は5万といるが、対等に接してくれる人はどんどん減ってるから。さて、俺の知ってることは全部話した。お前らがこの老犬を対等に見ようとしてくれた例だと思ってくれればいい。スタジオの方で何かあったみたいだな。俺はもう行く。お前らの幸運を願ってるぞ。皮肉なもんだな。今ピノコニーから門前払いを食らってる密航者たちと、数琥珀旗前に開拓者として称えられた夢追い人たちに何の違いがあるっていうんだ。ギャラガーって
やっぱりいろんな経験をした人だったんだね。ホタルの行方は謎のままだけど、彼の話を聞いて多くの疑問が解けたわ。時計屋の正体、ファミリーとの関係、そして美しい夢と死の裏に隠された権力闘争。ええ、ギャラガーは本当の裏切り者は他にいると言っていた。そしてその人物はオーク家の中に潜んでいる可能性が高いわ。あんた本当にクロックボーイが好きなんだね。あれはただのアニメキャラで本人じゃないのに。そういえばあんたにしか見えないっていうクロックボーイも気になるわね。残念ながらあれ以来彼には会えてないけど、今回の調査でこれまでに立てた推測を検証できたわ。でももっとよく考える必要がありそう。ベルトにメッセージを送って向こうの状況を聞いてみましょう。心配してるのか。いや、ただの業務連絡だ。向こうで何か進展があったらしい。早く行って戻ろう。このまま進むと朝露の館の奥に入っていくな。これまでの道のりは順調だった。というより順調すぎた。警備が厳重なファミリーの拠点とは思えない。まずは話を聞ける人を見つけよう。なのに客人をもてなす執事もいないとは。緊急事態で席を外しているのか。この扉は開いているようだ。中の様子を探るしかなさそうだな。慎重に前に進もう。待て、シロ。自分の気配を少し薄めた。これで見つかりにくくなったはずだ。請求列車はファミリーの指示で動いているから言い訳もできるが、私がここに現れるのは道理に合っていないからな。なるほど、面白い技だな。ほとばしる過去の伝説。あの箱庭の模型は黄金の時だな。当主たちはここの足跡は他の場所と違って二つあるな。少し前に外から来た人がここを通ったのかもしれない。
過去の伝説。人の気配はないが、ここに多くのミームを配置して巡回させているようだな。冷静に。やっ、敵ターゲットを確認。おや、代価を払ってもらう。我に力を。出発の時間だ。我に力を。あなた、それとも運命の石か。印籠を渡そう。懐かしい感じ。我に力を。印籠を渡す。こちら側が優勢です。まだ立ち上がりますか。記録開始。敵ターゲットを確認。おや、避けられない一戦。我に力を。我々は塔に嵐に踏み入った。守るべきもののために。打ち崩せ。遠くに行くためなら手段を選ばない。支援。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。涙雨。やった。降りては降る。出発の時間だ。代価を払ってもらう。我に力を。あなた、それとも運命の石。すべてが消える。ふん。倒れるわけには。避けられない一戦。まだ立ち上がりますか。印籠を渡す。またか。開始いたします。おや、遠くに行くためなら手段を選ばない。決勝だ。面倒をかけた。我に力を。我々は塔に嵐に踏み入った。守るべきもののために。打ち崩せ。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。涙雨。降りても降るの。
渡り川。モンスターの体から何か落ちたぞ。これはメモ。執事が他の使用人に残した指示のようだ。朝露の館の使用人たちは他の仕事を割り振られていたようだな。そしてそれはロビンさんが死ぬより前から始まっていた。多くの人手を必要とする作業かもしれない。例えば調和セレモニーとか。だが理屈で言えば、どれほど重要な任務であろうと、ファミリー以外立ち入り禁止の場所なら人を残して待機させておくべきじゃないか。つまり誰かが意図的に彼らを遠ざけたと言いたいのか。ああ、ただその理由はわからない。ここにも誰もいないな。誰もいないなら勝手にさせてもらおう。できるだけ私に近づいてくれ。そうすればあなたも白で覆い隠せる。列車のみんながピノコニーに到着した直後、サンデーさんはロビンさんを連れて俺たちを出迎えてくれた。その時彼女の声に少し違和感があったんだが、どうやら気のせいではなかったようだな。ロビンは調和が何らかの干渉を受けているせいだと考えていたようだが、私の知る限り運命の偉大な力に干渉できるような存在はそういない。それはつまり、ファミリーの中に裏切り者がいるとしたら、その人物は高い地位にいるか計り知れない力を持っているということだ。それもサンデーさんが裏切り者を捕まえられずにいる理由かもしれないな。ロビン、ホタル、そして他の死者の情報、特に共通点は見当たらないな。どうやら噂は正しかったようだ。死は無作為に被害者を選んでいる。そしてサンデーさんのコメントを見るに、彼は死のことをよく知っているらしい。彼はただ
それが再び現れたことに驚いているんだろう。この硬塩水は厳重に保管されているな。きっと彼はこの記憶を大切にしているんだろう。ロビンさんはインタビューで、どれほど華やかなステージに立とうとも、自分が最も大切にしている公演は子供の頃に兄と一緒に開いたおままごとのコンサートだと言っていた。彼らの関係は今どうなっているんだろうな。人は成長の過程で多くを得るが、その反面多くを失うこともある。ああ、時は全てを色あせさせる。幼い頃の美しい夢もいずれは覚めるものだ。主もこのオーディさんも最近のサンデーさんの行動に不満を抱いていたようだ。彼らは死をあまり気にしていない。むしろ調和セレモニーと時計屋の方を気にしている。他の当主は死を大した問題だとは思ってないんだろう。ファミリー内部でも対立と衝突が多いようだな。サンデーは容疑者についてかなり詳しく調べている。この裏切り者は長い間ファミリーを悩ませているようだ。どれもファミリー内部の人間のようだな。だが俺はこの中の誰にも会ったことがない。ん？この特徴は？何か気づいたのか？いや、何でもない。きっと私の考えすぎだ。その裏切り者が本当に存在するなら、彼がホタルとロビンを殺したのか。サンデーさんが今回の事件を重要視しているのはそれが理由なのかもしれないな。ここまでにしよう。他に注意すべきものはないようだ。門を入るまではファミリーを相手にすることになると思っていたが、まさか俺たちを迎えてくれたのが空っぽの屋敷だけとはな。気をつけろ、誰か来た。許可なく立ち入り禁止の場所に入り込むとは、客人にふさわしい振る舞いではありませんね、ベルトさん。そして巡回レンジャーのヨミさん。すまないサンデーさん、声をかけられる人が見つからなかったからつい勝手に入ってしまったんだ。どうか許してくれ。たとえ出迎えがなかったとしても、普通は主人が来るまで待つべきではないでしょうか。そちらの巡回レンジャーはともかく、私の知る限り請求列車は正式にファミリーの依頼を受けている。わざわざここに来る必要はないと思いますが。俺たちがここに来たのは調査で何か見落としているものがないか、サンデーさんと事件の状況を確認したかったからなんだ。いいでしょう。お二人が善意を持って来たのでしたら、私も追い返す理由はありません。大丈夫だ。彼は私たちが例の書類を読んだことには気づいてない。
真実は未だ明らかになっていませんが、私たちはそれのすぐ近くまで迫っている。お二人に約束しましょう。裏切り者は間もなく代償を支払うことになると。俺も早く正義が明らかになればいいと思っているが、個人的にサンデーさんに教えてもらいたいことがある。ファミリーは一体どうやって犯人が内部に潜んでいると断定したんだ。率直に言うが、調和セレモニーの開催直前に混乱を引き起こすことはカンパニーの利益になる。ファミリーにはカンパニーが何か画策していると疑う十分な理由があるはずだ。他の当主もあなたと同じような疑念を抱いていました。しかし私の見解では、真犯人はあの死者のように目立つようなことは絶対にしない。そもそも私はとっくに自らの手で彼に枷をはめていますので、むしろベルトさんの疑念をそのままお返しします。私から見ればアベンチュリンさんを警戒すべきなのはあなたたちの方。悪人は高い壁を揺るがすことはできませんが、正義の心臓にナイフを突き立てることはできますから。アベンチュリンさんは商人であって慈善家ではありません。ですが今彼は町中でお金をばらまきながら一人でクラークフィルムランドに向かっている。一体何を企んでいるのやら。ファミリーは今でも人々の安全を守るため全力を尽くしていますが、皆さんもどうか用心してください。不測の事態を防ぐために。ビルポインターホットラインによると、恐ろしいエイジハゾアベンチュリン事件に大きな進展があり、容疑者が逮捕されたとのことです。この詐欺事件はスターピースカンパニーと博識学会の複数のセクションを巻き込み、多くの人的物的リソースを消耗させ、カンパニーに巨額の損失を与えました。本事件の容疑者はズガンニア4出身かつ第二次カティカ・エビキン絶滅事件の生存者の一人であり、生還難民渡航証を所持していませんでした。戦略投資部責任者ダイヤモンドの指示のもと、カンパニーは検証の精神に基づき容疑者に対して適切な対応を取り、引き続き調査を行い、その犯行動機を明らかにするとのことです。本当に綺麗な目ね。教えて。それは夜になると光ったりするの？もしそうならとっくに売り払ってるだろうね。あなたの目が永遠に閉じられることをどれだけ多くの人が望んでいるのか分かってないのね。奴隷のあなたが主人に反抗するなんて許されないの。でもあなたはあの男を倒してみせた。あなたを弁護する度胸のある弁護士はいないわ。どうする？自分で無罪を主張してみる？それは別に難しいことじゃないけど意味がない。自分の弁舌によっぽど自信があるのね。博識学会を騙した時も同じように思っていたの？僕は望みを叶えてあげただけ。君たちは完璧な健在を欲しがってた。そして僕は一つの可能性を示した。これはちょっとした賭けだったのさ。運が良ければカンパニーはエイジハゾの鉱山の中からあらゆるものを掘り出せただろう。
砂の王の残骸すらもね。君たちは運が悪かったんだ。その点は否定しないわ。でも私が興味を持っているのは、これほど大規模な詐欺が行われたのに、どうして犯人を含め誰も利益を得ていないのかということよ。レディ、僕は自分の欲しいものをとっくに手に入れてる。君の前に連れてこられ、次の大きな賭けに出るというシチュエーションをね。なら、この2回目の大博打について話しましょう。教えて、今回は何をかけるつもりなの？僕の命だ。君が僕を処刑場に送らないことにかける。それで、あなたの望みは？君たちのラーナに会わせてもらいたい。話があるんだ。その後は？金が欲しい。そんな簡単な話じゃないでしょう。そんな簡単な話さ。三重タガンバ、ちょうど僕の命の値段の半分だ。多くも少なくもない。その金さえあれば、僕は君より高い地位に上り詰め、もっと多くの富を手に入れられる。でも君は僕に与えようとはしないだろう。だから彼を呼んでくれ。面白いじゃない。でも残念、ダイヤモンドはあなたに会いに来ない。誰も彼には会えないの。だから今、私がダイヤモンドの代理人として彼の代わりに決断を下しましょう。あなたは間違っている。三重多眼場どころか、もっと多くのものをあげるわ。富、地位、権力。カンパニーはあなたが望むもの、望まないもの、全てを与える。カカワーシャ、いい名前ね。残念だけど、この名前は土に埋もれる運命にある。でもあなたは生き延びる価値があるわ。私たちのためにさらなる富を作り出すのよ。さあ、自分の好きな服と肩書きを選んで、それを活用しなさい、坊や。あなたの計略がいつまでも露見しないことを祈ってるわ。命ってのは長い投資みたいなものだ。正しい人を選び、正しいことを行い、正しい結果にたどり着き、世界に自分の価値を見せつける。一生正しい決断だけをするなんて不可能だけど、運はいつだって僕の味方だ。だから僕は今まで負けたことがない。地母神が僕を守ってくれているから。それなら今この瞬間も地母神は僕を見守っているはずだ。そして僕は必ず成功する。でもその後は？この難関を突破した後、今度は何が待ってるんだろう。大博打の後に僕を待っているのは、もっと大きな賭けだったりして、一回また一回と成功した後、数えきれないほどのチップを手に入れるのか、それとも一回の失敗で全てを失うのか。もう答えは分かってるだろう。怪しいギャンブラー。
どういうことだ。僕は夢を見てるのか、それとも完全に狂っちゃったのか。多分その両方だろうね。もう僕のことを忘れたのかい。イーマニカの軍閥に電気椅子に縛り付けられた時、君にアイデアを出したのは誰だったっけ。もういい。僕は狂ってるのかもしれないけど、バカじゃない。僕の頭から出ていけ、調和の新生児。調和、バカ言わないでくれ。僕たちは別に初めて会ったわけじゃない。そんなによそよそしくする必要ないだろう。僕は君で、君よりも自分のこと、君が望んでいることをよく知ってる。君は死にかけてるんだ。そして死を前にしてもなお不運な人たちを道連れにしようとしてる。だからここに来たんだろう。盛大なショーなんて本当に自分にできると思ってるのかい。どういう意味だ。君は全ての人を騙せるかもしれないけど、自分自身だけは騙せない。僕が証明してあげる。君が完全に消えるまで、僕は君と一緒に最後の道を歩こう。歩きながら言う、話そうじゃないか。君は一体何者なんだ。この世界の大半の人たちは、ある一つの結果にたどり着くためだけに生きている。そして僕はその結果さ。カカワーシャ、僕は君の未来だよ。最初は幻聴、今度は幻覚か。本当にすごいな。次は僕が調和の司令に昇格するのかな。なんでここには観光客が一人もいないんだろう。あの羽頭は何してるんだ。